それではシグマの解説を始めていきます。これがシグマです。これの意味は K に1から5まで代入していってくれっていう意味です。まず K に1を代入すると 4×1 で4ですね。次に K に2を代入すると 4×2 で8です。で次に K に3を代入すると4×3=12ですね。このように K に1から5まで代入していきます。次に K に4を代入すると16ですね。最後に K に5を代入すると20ですね。で、シグマの意味はこうして生み出された5体代入して生み出された5体のモンスターを全て足せという意味です。なので答えは60ということになります。シグマの下に書いてある K=1 が一番最初に代入する数字を表していて、シグマの上に書いてある5が一番最後に代入する数字を表しています。では次はこの問題やってみましょう。下に K=3 と書いてありまして、シグマの上に6と書いています。ということは一番最初に K に3を代入する感じですね。まず最初に K に3を代入すると2の3乗ですね。なので8です。次に K に4を代入すると、1ずつこうステップアップしていく感じですね。2の4乗は16ですね。次にK に5を代入すると32ですね。で、K に6を代入して終了ですね。2の6乗は64です。こうして生み出された4体のモンスターを全員足せっていうのがシグマの意味です。では次はこの問題やってみましょう。1から4まで順番に代入していきましょう。まず K に1を代入すると 3×1 足す1分の1ですね。K に2を代入すると6足す2分の1。K に3を代入すると、で最後に K に4を代入すると、で終わりですね。こうして生み出された4体のモンスターたちを全員足せってことですね。シグマの横にカッコ付きの式があるときは、こんな感じで代入していって足します。これはもう計算がめんどくさいのでやめておきます。では次はこちらの問題をやってみましょう。K=2 なので K に2から代入していくということですね。まず K に2を代入すると2分の1。次に K に3を代入すると3分の1。次に K に4を代入すると4分の1。次に K に5を代入すると5分の1。これを K に N を代入するまで続けていきます。でも N がどれぐらいの数字なのかがわからないので、最後の K に最後に N を代入したらおしまいということで、このような表記で OK です。K はもしかしたら1万とかかもしれません。1万の場合は最後これが1万分の1ということになりますね。では次はこの問題やってみましょう。まず最初に K に6を代入します。すると2×6=12ですね。次に7を代入すると7×2=14ですね。次に8を代入すると16ですね。次に9を代入すると28ですね。次に K に10を代入すると20になりますね。大変なので途中省略して最後 K に100を代入するところでいくと200になりますね。
これよく見たら2ずつ上がっていってますよね。ということは交差2の等差数列の和ということになりますね。これは等差数列の和は公式で求めることができましたね。等差数列の和は2分の1かける項数かける初項足す末項でしたね。今回初項は12で末項は200です。問題は項数ですね。項数というのはこの生み出されたモンスターたちが一体何体いるのかです。K に一番最初に6を代入して K に一番最後に100を代入しているので、項数は 100-6 で94体だというのは違っていて、実は95体です。先ほど解いた問題に戻ってきます。これを K に3から代入し始めて最後に6を代入しましたね。そうすると生み出されたモンスターたちは4体になっています。つまり項数っていうのはこの 6-3 をしたものに足す1をしなければいけません。なのでこれも 100-6 足す1で95体です。だからここの代入していったものは実は95体並んでいます。なのでこの続きは2分の1かける95かける12足す200ということになります。電卓で計算すると1万70ですね。では次はこの問題やっていきます。これもいつも通りとりあえず K に1、2、3と代入していきましょうか。K に1を代入するとK に2を代入すると K に3を代入すると K に4を代入するとシグマはこうして代入して生み出したモンスターたちを足せという意味なので足していきます。そしてよく見てみるとここに引く2分の1がありまして、次ここに足す2分の1があります。なのでこれとこれは相殺して0になりますね。次にここに引く3分の1があって、ここには足す3分の1があります。なのでこれも足して合わせると0になります。このプラスマークは引くでしたね。訂正しておきますね。また同じようにこれとこれも消えます。でこの5分のマイナス5分の1もどうせ右にある足す5分の1と相殺されて消えます。ということで間がほとんど消えてしまいます。このモンスターたちの一番最後には足す500分の1引く501分の1がいますね。でもこの500分の1はこっちにあるマイナス500分の1と相殺されているので消えます。ということで結局生き残るのは一番最初にある1分の1と1
一番最後のマイナス501分の1だけになります。1分の1引く501分の1ですね。これも計算がめんどくさいのでここで終わりにします。次はこれを考えてみましょう。これはもはや K がいません。K にまずは4から代入するのですが、K がいないので代入できませんね。このような場合はこの横にプラス 0×K がいると思って計算するといいです。すると K にまずは4から代入してみましょう。すると、3ですね。K に4を代入しても3たす 0×4 なので3になります。次に K に5を代入するとまた3ですね。次に K に6を代入しても3、K に7を代入しても3、K に8を代入しても3ですね。ということで結局3が5個なので15でおしまいです。代入して生み出したこのモンスターの数が5体なのは K に最初に4を代入して8まで代入していくからですね。8-4足す1で代入して出てくるこの項の数がわかります。では次はこれを考えてみましょう。とりあえずいつも通り代入していきましょう。K にまずは3から代入ですね。そうすると2の3乗かける5なので40からスタートですね。次に K に4を代入すると 5×2 の4乗80ですね。次に K に5を代入すると 5×2 の5乗なので160ですね。次に K に6を代入すると320になります。これをよく見てみると2倍2倍2倍ですね。ということは項比2の等比数列を足しているということになります。等比数列の和は公式がありましたね。等比数列の和の公式は初項かける1引く項比1引く項比でここは項数上です。この公式を使ってこの部分を求めてみましょう。まず今回初項は40です。1引く項比は2ですね。1引く項比1引く項比ですね。で問題は項数ですね。項数はK に3を代入することから始まって K に最後に13を代入するですね。この場合は項数10と見せかけて 13-3 に足す1をしなければいけないので項数は11項ですね。というわけでここは11乗になります。2の11乗は2048ですね。あとはこれを計算したら求まります。面倒なのでやらないことにします。次はシグマで使っていい一つの技を教えます。これは今まで通りにやると K に
5を代入して7535ですね。K に6を代入して6742、K に7を代入して49、K に8を代入して終わりですね。8756ですね。で、生み出されたモンスターたちを全員足せでしたね。ですが、もう一つの解き方があって、まず一番最初にこの7をシグマの外に出してしまいます。シグマを計算していきます。K に5を入れると5、K に6を入れると6、K に7入れると7、K に8入れると8、全部足す。この部分がこの部分に対応しています。で、ここは掛け算です。結局 7×26 ということで182となります。7をシグマから出していないものもちゃんと182になっているかどうか見てみましょう。7をシグマの前に出してない普通バージョンの方もちゃんと計算すると182になっていますね。次はこれを考えてみましょう。この X をシグマの外に出すことができます。K 以外の数字や文字は外に出すことができます。このようになります。まず K に1を代入すると1分の1、次に K に2を代入すると2分の1、最後に K に3を代入すると3分の1で終わりですね。この部分がこの部分に対応しています。結局6分の 11x ですね。次はこれを考えてみましょう。これも K 以外の文字はシグマの外に出せるので N も出せます。いつも通り K に1から順番に代入していきます。K に1を代入すると1、K に2を代入すると2、K に3を代入すると3ですね。で、最後に代入するのは N ですね。N まで順番に代入していきます。これとこれが対応しています。この塊をよく見てみると 1+2+3+足す N となっています。これは交差1の等差数列の和とみなすことができます。等差数列の和は公式がありましたね。今回の項数はこれ N 体いますね。なのでモンスターの数項数は N 個かける初項足す末項、初項は1ですね。で、末項は最後ラストの項は N ですね。これが初項、これが末項です。で、かける N ですね。これはこの N です。ということで結局答えは2分の1 N2 乗1足す N でおしまいです。もう一つシグマの技を教えます。まずこうなっていますが、今まで通りなら K に1を代入して次に K に2を代入してK に3を代入して生み出されたモンスターたちを全員足すでしたね。でもこのシグマを
配ることができます。このシグマをこいつとこいつにそれぞれ配りました。するとこうなります。まずはこれから計算していきます。まず K に1を代入すると1、次に K に2を代入すると、次に K に3を代入すると、次はこっちを計算していきます。K に1を代入すると、K に1を代入すると、K に2を代入すると、K に3を代入すると、で、こうですね。これは、これと、これがこれになりまして、これがこれになってます。このようにシグマは配ることができます。計算はめんどくさいので、ここで終わりにしておきます。では、この問題をやってみましょう。まず最初に、シグマを配りましょう。シグマを配りました。次に、この2はシグマの外に出すことができますね。次に、これは先ほどとにも出てきた等比数列ですね。K に4を代入すると3の4乗、K に5を代入すると3の5乗、K に6を代入すると3の6乗ということで、3倍されていっている等比数列ですね。なので等比数列の和の公式がここに使えますね。等比数列の和の公式は1-公比1-公比、これが初項です。なので3の4乗、そしてこの2はここにあるので2、これはこういう対応であることです。対応です。次はこれを計算していきましょう。これは7が項数の数だけ出てくるものでしたね。7プラス 0K だと考えて、まず K に4を代入すると7、K に5を代入すると7、K に6を代入すると7のように7が何個か出てくるだけです。項数は4から8なので 8-4 足す1で5ですね。ということは7が5個出てきます。なので 7×5 でおしまいです。これはこれに対応しています。あとはこれを計算するだけです。めんどくさいのでやめときます。では次はこれを考えてみましょう。これもまずはシグマを配りましょう。さらにこの n はシグマの外に脱出できますね。こうなります。ではこれを考えてみましょうか。これはまた7が項数の個数だけ出てくるものですね。今回 K に4から代入し始めて n まで K に代入していきます。なので項数は n-4 足す1、つまり n-3 ですね。7が n-3 個出てくるということになります。7×7 が n-3 個出てくるですね。これとこれが対応しています。次はこれを見ていきましょう。これはまず K に4から代入すると2の4乗、K に5を代入すると2の5乗、K に6を代入すると2の6乗、
というわけで、等比数列の和ということですね。この赤い部分は。等比数列の和なので、公式通りです。1引く公比。1引く公比。今回、初項はこれです。2の4乗。16ですね。で、項数はさっき求めた通り n-3 個ですね。なので n-3 乗します。そしてここに n が生き残ってますね。と足数が残ってます。あとは計算するだけです。今回もめんどくさいのでやめときます。ではこれが最後の問題です。これもシグマを配ればいいのですが、一旦シグマを配らずに考えてみましょう。K に1を代入すると K に2を代入すると K に3を代入すると K に4を代入すると K に5を代入すると K に6を代入すると、これはまた先ほどやった途中がプラスマイナスで相殺されていくやつですね。まずこのマイナス4分の1はこのプラス4分の1と相殺されます。次にこのマイナス5分の1はこの5分の1と相殺されます。次にこのマイナス6分の1はこの6分の1と相殺されます。という感じで相殺されていくのですが、どこがどこに相殺されるのかがよくわかりません。かなり離れたところに相殺されて、例えばこの3分の1がどっかで相殺されるのだろうかとか、このマイナス8分の1がどっかで相殺されるのだろうかとかが少し分かりにくいですね。さらに一番最後の方は最後 K に線が代入されます。こうなりますが、この1000分の1とかはどこかで前のやつと代入されるのでしょうか。なのでよく分かりませんね。なのでこの方法を却下して一番最初に戻ってみます。この時点でシグマを配ってやっていきましょう。このようになります。まずはこれからやっていきましょう。K に1を代入すると1分の1、 K に2を代入すると K に3を代入、 K に4を代入、一番最後に K に1000を代入ですね。引く、次はこれですね。K に1を代入すると足す3なので4からですね。K に2を代入すると2足す3で5。K に3を代入すると K に4を代入すると、そして一番最後の方は K に997を代入すると997足す3なので1000ですね。K に998を代入すると1001、999を代入すると1002、1000を代入すると1003でおしまいですね。そうするとこのように見ると一目瞭然ですね。この4分の1とこれは消え去って、この5分の1はここら辺にある5分の1と消え去ります。なのでここの間は全部これら相殺され合いますね。で最後この1000分の1とこれが相殺されます。そしてこ
れと、これと、これは、こっちにはありませんね。さらに、この最初の3つも、ここにないので、相殺されません。ということで、結局生き残ったのは、最初の3つと、引く最後の3つでした。お疲れ様でした。